やあ、こんにちは、こんばんは、ヨッスイです。今回はレンダーパスでアンビエントオクルージョンをレンダリングする動画のコメントに、レンダーパスをどういった考えで分けているのか知りたいというものがあったので、私なりの考え方を説明できたらなと思います。まずレンダリングは光が物に当たって、それが反射してカメラに映るというのを計算しているわけですが、その時に色はこの色とか反射はこんな感じとか、各要素に分けて計算して、それらを合成して最終結果として表示しています。レンダーパスはその各要素を素材としてレンダリングすることです。ではなぜ要素に分けてレンダリングするのでしょう。マテリアルやライトの設定を完璧にしてレンダリング結果だけで OK なら、レンダーパスで各要素をレンダリングする必要はありません。レンダリングしたものをアフターエフェクトとかで調整する場合には、各要素の素材があると調整が楽になります。動画の場合だとマテリアルやライトを調整して再レンダリングするより、各要素で分けておいてアフターエフェクトで調整する方が調整も楽だし時間もかかりません。そういった時間の節約をするという意味でレンダーパスを使用するという考えもあります。あとは普通にレンダリングしても出せない効果をつけたいという場合は、それ用の素材を作ったりします。ではどういう要素が必要なのかということになりますが、これは何を調整するかによるので、最終的な絵を作るのにどこを調整するかを考える必要があります。反射や影だけ調整するのであれば、それだけレンダリングすればいいですよね。この辺は実際に調整するとき、ここも調整したいからこの要素もレンダリングするかとか、過去の経験からこの要素は最低限あった方がいいかなとかで決めることが多いです。私がよく使うのはアンビエントオクルージョンとかフレネル、カーバチャーとかですね。あとはパーツごとに調整できるようにマスク素材を作る感じです。それでは実際にレンダーパスを使って素材をレンダリングしてみましょう。年も明けたしということで鏡餅を作ってみました。テクスチャーはサブスタンスペインターで作成しました。一通りマテリアルを設定したものがこちらです。とりあえず三方だけ表示します。ここがベースのマテリアルとなります。ベースカラー、メタリック、ラフネス、ノーマルのテクスチャーを読み込んでプリンシプル BSDF につなげています。テキストのテクスチャーは木札の芸春という文字の部分です。カラーに合成したり、木目のノーマルを平らにするためにミックスしています。この部分は底部分に若干影を追加しています。アンビエントオクルージョンと ZDEX についてはビューレイヤープロパティでチェックを入れればレンダーパスでレンダリングできます。 OpenEXR のマルチレイヤーにして .exr で保存すれば、アフターエフェクトとかで各要素に分けることができますが、エフェクトが一つ増えたりファイル名で見分けがつかないので私はあまり利用しません。各要素を名前をつけて保存するにはコンポジティングタブで設定を行います。最初は濃度が見えませんが、濃度を仕様にチェックを入れると濃度が表示されます。ビューアー濃度を追加して画像からつなげるとレンダリングした画像が表示されます。各要素を保存するためにファイル出力濃度を追加して、基本パスのところに保存先ホルダを設定して、ファイルサブパスのところにサブホルダとファイル名を入力します。アンビエントオクルージョンはそのままつなげれば OK ですが、 ZDEPS は正規化してつなげます。ここでは反転したりカラーランプで範囲を調整してますが、アフターエフェクト等でできるので無理にしなくても大丈夫です。次に他の項目も見てみましょう。とりあえず全部にチェックを入れてみましょう。一度レンダリングしないといけないのでレンダリングします。
こんな感じでいろんな要素があります。この中で使えそうなものがあれば、それをファイル出力につなげてレンダリングします。今回は特にないので、チェックを外します。あと、ノーマルについてですが、いつも見慣れてる色とは違って濃い青とか黒とかになっています。これはマイナス1から1の範囲で色をつけているため、こんな色になっています。0から1の範囲に修正したり、色を調整したりすると見慣れた色になりますが、そもそもワールドに対しての方線の向きになっているので、そこまで必要なデータになっていません。アフターエフェクトとかで使うことがあるのは、カメラに対してどちらに向いているかの方線ですね。ノーマリティというプラグインがあって、アフターエフェクトでライティングできたりします。カメラスペースのノーマルをレンダリングするには、それ用のマテリアルを作って対応します。これはフレネルやカーバチャーも同じです。マヤとかだとレンダーレイヤーを使ってマテリアルが切り替えられるのですが、ブレンダーでは全部を同じマテリアルにするマテリアルオーバーライドという機能がありますが、パーツごとにマテリアルを切り替えることができないので使いづらいです。いろいろ調べたところ、ドライバーのエクスプレッションでビューレイヤーを参照できるということが分かったので、今回はそれを使って各素材をレンダーパス化しました。ベースの他に4つのフレームがありますが、それらをビューレイヤーで切り替えています。まずは右上にあるビューレイヤーを追加から、設定をコピーで新しいビューレイヤーを作成します。そしてノーマルと分かりやすい名前に変更します。追加、入力、値から濃度を追加して、値のところでドライバーを追加します。タイプはスクリプト型の式で、式のところに次のようなスクリプトを入力します。この時警告が出るかもしれませんが、無視して有効にしないと動作しないので有効にします。これがスイッチ代わりになるので、シェーダーミックスノードの係数につなげて、上のシェーダーにベース、下のシェーダーにノーマルをつなげます。この状態でビューレイヤーを切り替えるとマテリアルが切り替わります。これを繰り返してカーバチャーやフレネルも作成します。ここまでできたらコンポジティングに戻って、レンダーレイヤーノードをコピーしてビューレイヤーを変更してファイル出力につなげます。これで各要素がレンダリングできます。
いつもはブレンダーの作業だけを紹介していましたが、アフターエフェクトでどんな感じで各要素を使っているのかも知りたいとのことでしたので、今回はアフターエフェクトの方も軽く説明しようと思います。まずは各要素を読み込んでおきます。次にメインのカラー画像を見てみます。そこまでマテリアルの調整をしていないので、こんなものかなと思います。これにアンビエントオクルージョンを定山で乗せて、遮蔽されている部分を際立たせてリアル感を出していきます。 100% だと濃すぎるので不透明度で調整します。次にフレネルを加算で乗せています。フレネルは見る角度によって表面の反射率が変わる効果ですが、結果的にオブジェの端の方が白くなるので、オブジェの形状をくっきりさせることができます。好みにもよりますが、私はほんのりこの効果を乗せることが多いです。次にカーバチャーも加算で乗せます。カーバチャーは尖ってるエッジの部分を強調させるために乗せています。今回の鏡餅だとそこまで効果的ではありませんが、以前作成したダイヤモンドとかだとより綺麗に見えます。次にデプスを乗せています。いろいろエフェクトを加えていますが、結果的には奥の方に薄く青色を乗せて遠近感を加えています。マスク語弊というのは、語弊の部分をマスクしたものになります。グラデーションで上からの光と影を追加して、より立体感をつけています。次にノーマリティで光の調整をしています。このプラグインはノーマルを利用して光を加えることができます。色が単調にならないようにライトに少し色を加えています。この辺は個人の感性になるかなと思います。ノーマリティの下にあるブライトネスアジャストは、ライトを追加したことで明るくなりすぎたので少し暗く調整しています。レイヤーはノーマリティの下になっていますが、作業的な順番はノーマリティを追加した後、ちょっと明るいかと思って調整レイヤーを追加した形になります。その上の各コントロールは、パーツごとのマスクをトラックマットで指定して色味を調整しています。各マスクは OLM カラーキーというプラグインで色を抜き出して、 OLM スムーサーというプラグインでエッジを滑らかにしています。どちらも無料で提供されているので、入れておいて損はないと思います。ブラーデプスは、デプスを利用して遠くの方をぼかして遠近感を追加しています。ブレンダーであらかじめぼかしてレンダリングすることもできますが、マスクを作るのが大変になるので後処理でぼかしています。ディープグロウは有料のプラグインになりますが、明るいところにグロウを少し追加しています。この辺も好みになるかなと思います。最後にオールアジャストで全体の調整をしています。最初のレンダリングしただけの状態と見比べてみましょう。だいぶ見栄えは良くなったのではないかなと思います。こんな感じで各素材を利用して最終的な絵を作っていっています。と言っても、これはあくまで私のやり方なので、同じ素材を使ってもその人の感性で結果は変わるので、これで正解ということではありません。いろんな人の作品を見るときに、この辺の表現はこういった素材があれば表現できるかな
とか考えながら見てみると、何かしら得られるものがあるんじゃないかなと思います。あと、今回は静止画を作成しましたが、アフターエフェクトの本領は動画を作るところにあるので、今回の素材を動画で使うにはマスクをきれいに作成する必要があります。今回のようにいろんな色で分けると、カラーキーで抜くときに似たような色が選ばれて、意図しないところも抜かれてしまう可能性があります。三方の穴の中とかは、デプスを利用して穴の中が白くなるように調整した後、穴の中の部分だけ大まかに手作業でマスクを作っています。こういう部分は、穴の中だけ白にして、残りは全部黒にしたマスクをレンダリングしておくと、綺麗に穴の中だけ抜けて、動画でも使えるようになります。仕事でこういった作業をするときは、必要なパーツはすべて個別で白黒のマスクにします。最初から全部の要素を作る必要はないので、やってみて必要だと思ったらその部分の要素をレンダリングするといった方法でやっていくのがいいのかなと思います。今回の動画は以上となります。何かの参考になれば幸いです。それではこの辺で、チャンネル登録よろしくお願いいたします。いいと思ったらグッドボタンもよろしくです。それではまた。チャンネル登録よろしくお願いします。